こんにちは、ゴルファーズメディアラボプロフィッターの久保田です。今見ていただいた通り、今日はアッタスキング11月12日発売のこのシャフトをですね、皆さんに紹介していきたいと思います。11月12日11、12、13代目のキングということでやっていきたいと思います。そしてここにももう書いてあるんですけれども、この発売記念コラボとして今日は UST 間宮さんから、ゲストをお呼びしております。UST 間宮フィッターの橋添めぐみさんです。どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。よろしくお願いいたします。 UST 間宮フィッターの橋添めぐみです。はい、アッタスということで、はい、今日は一緒にこのキングをですね、はい、はい、まあ、ご説明していただいたりとか、あと今日は、まあ、メディアラボのですね、はい、こうキングに対する思いというか、こういうふうに考えてますよっていうのもちょっとお話しできればいいなと思っておりますので、うん、はい、まず今日はですね、最初にアッタスキングの解体新書ということで、はい、はい、解体新書っていうとすごいなんか、なんですか詳しそうですよね。そう、詳しいっていう感じになるんですけどもまあ四軸についてと高断性カーボンシートとの違いっていうのを、はい、まずはですねちょっと話していこうかなと思います。お、はい、でこれは多分ですね次の動画になっちゃうと思うんですけど、次にアッタスシリーズシャフト相関図っていうので、ちょっとこれうちがアッタスシリーズ今、まあ、カタログに載ってるのがパンチからなんですけど、その歴代シャフトの素材からちょっと紐解いていったりしていきたいなと思うので、それが面白そうですね。そうなんですよ、はい、やっぱりなかなか聞けないこともあるので、はい、そこをですね今日はうちこう思ってるんですけどどうですかっていうので、もし間違ってたらすぐ言ってください。わ、はい、かりました。はい、赤ペン先生。そうですね、はい、よろしくお願いいたします、はい、ということで、はい、四軸についてと高断性カーボンシートとの違いっていうのを、はい、まずはですねちょっと話していこうかなと思います。はい、あの四軸についてなんですけど、やっぱりキングのシャフトってあのすごい先々中女子でしたっけ、イメージはそうですね。イメージはそういう感じですよね、はい、もう先々くらいですね。先々くらい、はい、もうとにかく捕まるっていうシャフトで、はい、まあ、それが僕もですねいろんな YouTube も見させていただいて、はい、もう勉強とかもさせてもらったんですけれども、まずはその四軸についてっていうのをもう一度、まあ、おさらいも含めてですね、はい、お話、まあ、教えていただければなと思います。わかりました、はい、じゃあちょっと私がこの四軸についてちょっと今日は真面目に話したいと思いますはい、よろしくお願いします。まあ、ちょっと今日今持ってるんですけど、アッタスキング四軸カーボンシートっていうのをまあ使っています。で、まあカーボンシートってまずね、そういう素材の違いもあったんだみたいな人もいるかもしれないんですけど、まあ、今回のキングは手元側からまあ大体半分ぐらいまで 5S とか書いてあるぐらいまでもう四軸カーボンシートっていうのが入ってるんですね。これによって手元側がしっかり、ね、先が少し動きますよっていうようなシャフトになってます。で、この四軸カーボンシートなんですけど、まあ、四軸っていうことなので4本軸があるシャフトなんです。あ、シャフトっていうかカーボンシートなんですね、はい、普通のカーボンシートは2軸、まあ、縦と横にプラスして、ね、うん、今度こう斜めが入ってくるような感じになります。まあ、なので、まあ、4軸カーボンその分力をこう分散してくれたりとか、まあ、4本軸があるのでしっかりしてくるようなカーボンシートとなっております。で、まあ、なのでこのあ、ちょっといいですかあ、ちょっといいですか、はい、ここに実物がこれは、はい、これが四軸のカーボンシートってことですかね。そうね、こうやってよく見てもらうと、はい、まあ、アミアミしているというか、すごい、そうですね、もうバーって軸があるの分かりますよね、はい、これがまあ四軸で、普通はまあ縦横ってイメージしてもらえばいいんですけど、まあ、これが四軸カーボンシートです。多分初めて見た方の方が絶対多いですよね四軸カーボンシートこのようになってます。はい、はい、僕も実際にこういうふうにカーボンシートとして見るのは正直初めてですね。はい、はい、まあ、なのでちょっとこの四軸カーボンシートが今回のキングの手元のしっかり感とかっていうのをまあ支えているような、まあ、なんていう軸というか主要なポイントになってます。はい、
これ次も言っちゃっていいですか？あ、もう次も言っちゃっていいです、はいはい、もうね、でこの高断性カーボンシートの違い、まあ、なんでまずこの議題が出てくるかっていうと、4軸カーボンシートしっかりするんですけど、はい、手元にしっかりさせるって言ったら、まあ、知ってると思うんですけど、高断性カーボンシート入れればシャフトってしっかりするんですよね。そうなんですよね、はい、まあ、なのでじゃなくてこっちを使う理由っていうのが、まあ、この違いのところにあって、まあ、高断性カーボンシートって、まあ、弾き感が強いとかしっかり感がシャフトになりやすい素材なんですけど、まあ、この4軸カーボンシートを使ってあげるとしっかり感は出るけど弾き感とか硬すぎるっていうことがなくなる。そうですよね、僕も実際に振ってみて、はいはい、本当にそれ感じました。あ、本当ですか、はい、ではもう一度おさらいしていきましょう。高断性カーボンシートは弾き感が強い、しっかり感がある。対して4軸カーボンシートはしっかり感は出るが弾き感や硬すぎるということがないものになっています。まあ、それがこの軸が力を分散してくれている。なのでこう持った時にガチガチするなとか、打った時に張りがありすぎるというのをなくしてくれて、どっちかっていうとマイルドな打感であったりとか、まあ、少しまあ振りやすさのしなやかさっていうのが出てくるような感じになってくるのかと思います。はい、どこですかね、まあ、さっくりいやでももう、はい、これが今橋田さんが説明していただいた通りのことだと思うんですけれども、やっぱり今 YouTube の方ですごい話されてるじゃないですか、はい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 、ですので、あのそれプラスですね、今日はもうちょっとその4軸についてとか、はい、掘り下げていきたいなと思ってですね、うん、はいはい、まず高断性カーボンシートの違い、今お話してもらったんですけれども、そもそもやっぱり4軸って、初代のアッタスの時に使われてたんですよね、はい、まあ、あのもう勉強というかもう言ってたのでそのまま言ってるんですけど、はい、でもそこからやっぱり時代というか、まあ進んでいって手元を固くするというか、そういうのって高断性のカーボンシートが今説明していただいたように出てきちゃったので、4軸って使われなくなってきちゃいますよね。で、あのYouTube の動画とかでも話されてるんですけど、四軸ってすごい手間がかかるんですよね。そうなんですよ、はい、なんか開発の人とか嫌みたいな、いやちょっと嫌がるというか、はいはい、だからそういう手間とかもあって、でカーボン高断性のカーボンシートが出てきたので、じゃあ四軸ってもういらないよねって、うん、今多分なってるところなんですよね、はい、でもですよ、はい、そこでキング、今回のキングがなんで四軸使ったかっていうと、これ僕があの完全に思ってるところなんですけど、そのキングがやっぱり四軸、さっき言ったように、はい、硬さの感じがその硬いんですけど、はい、打感が柔らかくなったりとか振り心地がそんなにパリパリしてないんですよね、はい、それをするためにわざわざ四軸使ってるっていうのが本当に僕すごいと思って、はいはい、でなんかこれ僕も聞いた話なんですけど、四軸って今これカーボンシートいいですか、はい、はい、多分はちょっと見ただけじゃ伝わりづらいんですけど、触ると結構ボコボコになってるんですよ、うん、かなりボコボコね、はい、してますよね。そうなんですよね、はい、でこれでもシャフトにすると当然ボコボコしてないじゃないですかどこもボコボコしてない、はい、でこれをやっぱり平らにしていくっていうとすっごい研磨していかないといけないんですね。多分それが開発者の人とかが四軸をおそらく嫌がる理由だと思うんですけど、この研磨とかってすごい手間もかかりますし、だからこそ最近その手元のなんか四軸だったりとか使うと多分あの値段とかも上がるんじゃないかなって思ってるんですよね。すごい手間かけたりするの、はいはい、でもまあ当然いつもと値段変わらないじゃないですか。そうですね、はい、だからなんていうんですかね、採算度外視というかそれだけ手間をかけて作ってるんだよっていうのが、あのこの4軸シートをあのなんですかね、こだわって使ってるあのアッタスクールがあったと思うんですけど、はいはい、アッタスクールがすごい僕の中ではバンって跳ねたというか、すごい売れたシャフトっていうイメージで、でそこからそのジアッタスとか出て、ジャック出て、その売れてるんですけれど、やっぱりキングっていう名前にしたからには何ですかね、失敗できないというか絶対売らなきゃいけないぞっていうのがあると思うので、はい、その
高断性使わなかったその打感へのこだわりとかがすごい見えてくるので、お、はいはい、それをですね、まずはちょっと皆さんにもそうですけど、もうイエスマミヤさんの、まあ、橋本さんの方にも伝えたいなと今日思いました。いや、なんかそこまで考えてくれて逆にありがとうございます。いいまあ、再三度外視までは言わないんですけど、はい、まあ、やっぱりこだわりを持って、まあね、高断性カーボンで簡単にできる、まあ、確かに手元を硬いシャフトよりかは、はいはい、打感にこだわりっていうのをすごい持っていて、まあ、社員の人も打感大事にしたいし、まあ、会社の人も打感大事にしてほしいということに要望に応えると、やっぱこういうふうになったような感じですね。そういうことですよね、はい、実際に僕もシダ、まあ、シャフトを打たせていただいて、もともと某メーカーさんの高断性のカーボンシートとかって僕あんまり得意じゃないんですよ、はい、あんまり貼ってるのが得意じゃないので、でもキングとかって振ってみると手元硬いのは感じるんですけど、本当にそのマイルドさんとか当たった時のその嫌なこう張り感っていうのがないので、すごい振りやすいと思うんですよね。だからこそ今まで本当カーボン高断性カーボンシートがダメだった人ってすごい試してみる価値あるなと思うんですよ、はいはい、あ、確かに言ってほしいですね、はいはい、あとちなみに補足として、はい、さっき四軸が分散をエネルギーしてくれるっていうんですけど、うん、それをちょっと詳しく言うと、うん、高断性のカーボンシートをさっき言ったように二軸になってるんですよ、はいはい、ですからそのシャフトに深くかかるとしたら、まあ100がマックスだとしたら50、50になるんですよね、はいはいはい、で薄いので当然、はい、それが張り感とかにもつながってくるんですけど、四軸はその力の分散が軸が4つあるので、なんだっけ、25×4 みたいな感じになるわけですね、25みたいな感じになるんですよ、はいはい、それがそのエネルギーの分散にもつながってきて、その衝撃に強くて、そして衝撃も逃がしやすいっていうのが、これもカーボン高断性カーボンシートの違いの一つになってるかなと思うので、うんうんうん、そういった要素っていうのが、はい、まあ、ちょっとごめんなさい、マニアックな話になっちゃったんですけれども、はいはい、まずその四軸っていうだけでもこれだけこのキングの良さっていうのがすごい詰め込まれてるなっていうのを、はい、話しさせていただきました、はい、確かに全然違う感じになるので、やっぱ使うとこれは、ね、そうですよね、体感してほしい、そうですね、もうぜひ体感してほしいですよね、はい、はい、ということで、はい、まあ、解体新書ということで、はい、いろいろお話をお伺いできて、うん、今日本当に良かったです、はい、いや、私もなんか動画とかであんま詳しく喋らないので、そういう詳しい部分をちょっと見てる人に伝えられたんじゃないかな、まあ、私の代わりにでも言ってくれたのですごい良かったと思います、いえいえ、もう本当に、はい、今日はありがとうございました、ありがとうございました、はい、じゃあね、ちょっとまだ残ってるけど先にちょっと帰りますいやいや、こっちも一緒にまたお願いしますよ、じゃあ一回休憩で、はい、一回休憩で、はい、はい、ありがとうございます、はい、すいません、ありがとうございます、いや、でも先ほど再三度外視じゃないですよって話も橋戸さんしてくれたんですけど、絶対僕そんなことないと思うんですよね、やっぱり四軸使ってるのっていろんな四大シャフトメーカーさん、まあ、グラファイトさん、藤倉さんとかもありますけども、そういうメーカーさん使ってなくて、実はちょっとこうお高いシャフトメーカーさんとかが四軸を使ってるんですよね、まあ、それが本当4万円とかのシャフトじゃなくてもっと高いので、そういったところが今回キングが四軸使ってるのにやっぱり同じ金額でやるっていうのはこれなかなかすごいことですよ、もうこれはですね、ちょっとぜひ皆さんもこのキングのすごさっていうのを伝えたいなと思ったので、お話しさせていただきました、ということで次はアッタシリーズのシャフト相関図をいろいろまた深掘りして聞いていきたいと思いますので、皆さん、チャンネル登録して動画をお楽しみにお待ちください、ご視聴ありがとうございました、ゴルファーズメディアラボであなたのゴルフが変わります、店長の佐野さんです、はい、ここゴルファーズメディアラボでは7つのポイントでスイング解析を行うクラブフィッティングをはじめ、チューンナップやカスタムクラブまで専属のフィッターが一貫して行います、下シャフトは常時500本用意されてるんですよね、すべてのゴルファーに楽しんでいただけるゴルフスタジオですので、ぜひ一度お立ち寄りください。